はい、おはようございます。アイスミルクです。6回目のね、ファイナルファンタジー9やっていこうかなと思います。よろしくお願いいたします。ミスリルベスト。オートポーション覚えるのでかいんだよね。これ覚えてからかな。すげえね、自動的にポーション使ってくれるの。ギルの娘がいいな。なんでないか。だからお、なんかいいね。
ブリザラも遅いか。おお。ブリザラ覚えたね。これになんだろう。取れんのか。固まったし。最悪。よし。
5000か。
警告の瞬間違う。違うね。ボタン。そのや。その通り。
ほー。これでラム覚えちゃうのね。やっと召喚獣ゲットできたね。これ覚えとくか。これ覚えよう。オートポーションの覚えとくとかいけば。よっ。とりあえず宝とかもええか。
ちょっと席外しますね。少し席外します。すいません。ハットアイスミルク6188さん、すいません。少し席外します。はい、ただいまです。すいません。ハットアイスミルク6188さん、ただいまです。
空から銀色の竜に乗って現れる。
アビリティアップいいな。これかな。ハット I1625 C3B さんファイナルファンタジー級。そうです。ファイナルファンタジー9です。ロックさんですかね。ロックさんと呼べばいいのかな。コメントありがとうございます。ハット I1625 C3B さん8しかしたことないけど強化とか一緒ですか？いや、違いますね。8とはまた全然変わってくると思いますね。8はもうちょっとうる覚えですけど、8と9はまた違いますね。合成とかもいろいろあるので、まあ強いて言うならアビリティですか。よくあるファイナルファンタジーって言ったらアビリティが出てくると思うんですけど、この辺は全部装備でアビリティが決まってきてて、でこの装備をつけていって装備を、まあ、この例えば、闘魂放棄っていう書いてるアビリティですけど、これを使っていくとカンストしたら今16って出てるんですけど、このアビリティはこれが全部マックスまで上げると初めて、まあ、アビリティとして、まあ、ここにもこっちか、これはまあこっちですけど、これはまあ能力の方ですけど、まあ、反映されるみたいな感じですかね。ちょっとあれが悪かった。例えばこのアダマンベストとか書いてるの、ストーンキラー、バードキラーってあるのアビリティで、今実際ストーンキラーだったら30までいくと、まあ、この能力を覚えることができる、アビリティとして覚えることができるよという仕組みですね。装備覚えてなければ、この装備を装着すれば、まあ、このストーンキラーというアビリティは覚えれるんですけど、じゃあ仮にこの装備を外すとアビリティとしてはなくなってしまう。ここに出てくるものですね。カンスとしてマックスで覚えてしまえば、あの装備をしなくてももう能力として使えるということですね。こういうアビリティの数字とかそういうのは多分今までもあったと思うんですけど、ちょっとちょこちょこ違う部分はあると思うんですね。っていう感じですね。まあ、他にもいろいろあるんですが、まあ、カードはね FF8 でもあったんじゃないかな。
合成か。あとはこうやって合成で装備を作るっていうところですよね。これ作るか。バンダナ1個買えばできるんか。シルクのバンダナを買えばいいのね。バンダナ買おう。装備を変えよう。金はある。こっちの方がいいね。薬剤師の免許あるじゃん、これ。でもこれ強いね。でも持ってっからな。まあ、いっか。これか。早くなるのはマジでいい。で金木回避あったら便利なので、これでいいかな。でもそう
夜もすぐにしようかな。よくしよう。宝発見。かな。
これはいいね。品目とこれはでかいよね。
最後も手に入った。こうかな。これはもういいよ。ハット赤いねのゆえさん、おはようございます。おう、ゆえさんいらっしゃい。おはよう。今日お仕事じゃないんだね。あ、そっか、まだ大丈夫なんか。夕方ぐらいかなんかね。ラム使ってみよう。
うん、かっこいいね。俺ももう、超かっこいい。なんかこいつ。いいよ。ほう。こいつがクイナか。うん、顔的にクイナっていうような顔に見えないな。ちょっと待って。ちょっと席一瞬外れます。ごめんなさい。ごめんなさい。ちょっと席外します。ちょっと待っててね。ハットアイスミルク6188さん、3分ほど席外します。ハット赤い目のゆえさん、了解です。すいません。ただいまです。
ハットアイスミルク6188さん、ただいまです。こう。ハット赤い目のゆえさん、カエルの鳴き声もいいですよね。そうだね。さあ、すいな。あ、こいつがフォーク持ってたんだ。おお。防御全部ゼロやん。こいつ。
これがいいね。この文字とかバーンと出るのが。ほんとこれいい。え？最悪。レベル5で使うやん。食べる。あ、青魔法か。こいつ青魔法なんだ。食べれる。あと赤い目のゆえさん、青魔法結構いいですよ。いや、そうそう。青魔法は便利だよ。そうでもない。追いかけてくるんかい。ハッと赤い目のゆえさん、この女性のキャラの欄にブスさんさんの推しキャラになりそうですかね。
ですかね。グッサンはおそらくユエさんと同じキャラが推しになるんじゃないの。ラーニングさせたいな。どうやってラーニング。お、サンゴの毛を盗んだ。クイナすげえな。お、いいね。思い知ったかしら。そうだね、持ってますな。これ1個ずつ。なるほど。1個ずつ。いきます。オートポーション便利。暗闇が効いてるから。
のゆえさん。何、暗闇で目が見えないじゃないよ。そうそう。いや、便利ですね、暗闇は。戻ってって。
それではですね、朝の配信は、ここで終わろうかなと思います。ちょうどお昼前になったんでね。はい、また、夜から多分やるかなと思うので、よかったらね、ぜひ見に来てください。それではですね、ちょっと、2時間近くになるかなと思うんですが、1時間半ぐらいか。それでは6回目の、ファイナルファンタジー9の配信はここで終わろうと思います。お疲れ様でした。またでは夜お会いしましょう。ではではお疲れ様でした。